治療の中では成熟していくっていうことを僕らは見守るしかできないんですけど、ご本人はその成熟を目指すっていうのが、基本の流れかなと思います。はい、おはようございます。朝やメンタルクリニックの院長増田祐介です。今日は大人の中に子供が混ざっているかのような苦しみというテーマでお話してみようと思います。まあ、治療の予後に関する話ですね。主に不安神経症とか、パーソナリティ障害、発達障害の人たちがですね、まあ、どれくらい治療することでどれくらい良くなるのかということについてお話してみようと思います。で、大人の中に子供が混ざっているかのような苦しみっていうんですけど、まあ、なんていうのかな、こう、患者さんがですね、未熟さ、というか弱さがゆえに、なんか大人の社会にこう放り込まれているかのような、子供一人がですね放り込まれているような心細さを感じているみたいなことってよくあるんですよね、臨床で。まあそれが全てで、じゃあ全てかもしれないですけど、僕らが不安になる時って確かになんかね、なんか自分一人だけ無力というか裸の状態でなんかこう集団に放り込まれたかような心細さっていうのを感じるので、まあただのトートロジーのような可能性もあるんですけれど、つまり言い換えですね、不安の言い換えのだけのような聞くのように聞こえるかもしれないですけれど、でもまあそういう、言い換えかもしれないけれども、まあ気づきがあると思うので、この話をですねちょっとしてみようかなと、この言葉についてちょっと考えてみようかなと思います。でですね、人格っていうものをどういうものかって考えるとですね、まあいろんな風に因数分解、要素分解できると思うんですけれど、まあちょっと思いつくままにですねやってみました。適当ですね、体質とか知の指数ですね、経験値とかで、その時の疲れ方とか、あと環境要因とか、周りの人によってキャラクターで変わるので、まあいろいろあると思いますね、その他いろいろ、まあ代表的なもの4つを挙げてみました。つまり僕らの性格とかキャラクターっていうものは、まあ生まれ持ったもので決まる部分もあるし、これまでの経験、学習体験によって、学習とかによって作られている部分もあると。でですね、まあ忘れがちです。疲れ方ですね。だから元気な時は機嫌がいいし、疲れていると怒りっぽかったり、ネガティブに考えがちですよね。さも人格が変わったかのように変わることもあります。あと環境ですよね。気が弱い人の集団にいたらですね、気が強い人に見えるし、気が強い人の中にいたら気弱に見えるし、別にその環境によってですね、その人の、まあ、キャラクターで変わるんですよね。子供の中にいたら大人としてお兄さん役を演じるし、かといってね、先輩とかの場所にいたら後輩になるし、まあそういうのはあります。で、変わらない人っていますよ。変わらない人っていうのは、その発達障害と呼ばれるような人たちで、あんまり変わらずに常にずっと自分のキャラクターを保持してしまう。臨機応変に変えられないっていう、ことになるんだけれども、まあ基本的には、そうは言っても彼らだって多少は変わるので、まあ基本的にこういう図かなと思います。で、じゃあ大人っぽいキャラクター、人格とか、まあ子供っぽい人っていうのはどういうことかっていうとですね、まあ知的能力とか体質の問題というよりはですね、まあ経験を中心とした要素なんじゃないかなと思います。だからこれまでの経験を言語化し、次に応用できるのかっていうのが成熟の度合いなのかなと思いますね。だから経験っていうのが経験値で、この言語化とか応用できるのかっていうのは、まあ、知性の問題とかも関係あるかなとは思います。では、その成熟を、成熟してるから悩みがあるのか、悩みがないとか、成熟してないから悩みがあるとか、そういう単純な話ではないんですけれども、臨床において成熟、未成熟であるってことが、大人の中の駆け引きについていけなくて、不安や苦しみを生んでることというのはとても多くありますね。未熟がゆえに諦めができないとかっていうのもあるなと思います。だから成熟っていうのは、しといて損はないって感じはしますけどね。はい。で、
でもね、なんでこのややこしい言い方をしたかというと、成熟自体が治療の目標にはならないからですね。だから治療者っていうのは別に患者さんをね、成熟させようとか、人間的にこう成長させようってことはしないんですよ。教育者じゃないので。医療っていうのはそういうものじゃないので、福祉とかになってくると、より教育的な要素は強まると思いますし、コーチングとかだったらそういう要素は強まるかもしれないけれども、原則として医療とかは、まあ、カウンセリングもそうですけど、患者さん主体なので、まあ、こちらから無理にし、あの成熟を強いるってことはしないですね。ある種成熟っていうのは主観的な要素だし、恣意的な要素であるし、価値観を含むので、そういうことはあんましないんですけど、ただまあ指摘をすることはありますね。未熟だからなのかなとか、そういうのはあります。で、じゃあ成熟を阻んでる要素って何かなっていうとですね、まあ経験不足とか心理的な抵抗とか生物的な岩盤、この3つの要素にまあ主に分かれますね。他の要素もあるとは思いますけど、とりあえずざっくり言うと3つです。つまり経験が不足してるからですね。だから経験不足だから成熟してないっていうことです。だからずっと恵まれた環境にいるから未熟な大人になっているってこともあるし、ね、試験をしないとか頑張ったりしたことがないとかね、辛いことをしないから未熟な人っているし、逆にその子供でもトラウマ体験がある、虐待を受けたことっていたとか、過酷なですね、幼少期を過ごした人は、年の割にはね、なんか妙に成熟してるような人っていうのもいますね。あと経験不足で、本人だけの問題じゃなくて、スポイル、甘やかし、周囲の甘やかしの問題っていうのもあったりしますね。親がその適切に、教育をしなかった。親が適切に彼らの事実を促さなかった。距離を取らなかった。だから親がですね、箱入り息子とか箱入り娘って言いますけど、そういう要素のせいで、経験不足になって、で、成熟が拒んでいて、引きこもりのようになっている。で、引きこもりのようになっているがゆえに、親はより過保護になってしまって、治療が進まなくなっちゃってる。悪循環に入っちゃってる。そういうのはよくありますね。はい。あとは心理的抵抗の問題ですね。だから経験をしても、それをこう受け取れない。もう怖いと思って考えたくない。経験について内省をしたくない。そういう問題もあります。あとはあまりにもその経験が悲惨すぎて、もう考えることができない。考えようと思ったらフラッシュバックが起きてしまって、もう言語化よりも前にはガクガク震えるだけで止まっちゃうと。そこから成長ができないみたいなものもあるかなと思います。あとは、まあ、心理学的抵抗っていうのは結構ですね、幅広い概念なので、他にもいろいろあるんですけれど、ここら辺はまあ、ミックスして考えられたりもしますね。カウンセリングの中ではよくぐちゃっとしちゃってる時もありますかね。あるかなと思います。はい。あとは生物的岩盤ですね。まあ、その経験しても、取り込めないってことはあるわけですよ。その知的な能力の限界値ってあるので、だからどんどん成熟していって、メタ認識ができて、俯瞰的にものが見れるかというと、みんながそうではないんですよね。あるラインが来たらなかなか成長しにくいっていうのはあります。そして発達障害、知的な障害がなくても、発達障害があった場合は、その成熟がですね、どっか止まってしまうってことはあるんですね。成長があるラインから急にゆっくりになってしまうみたいなことはあるかなと思います。まあ、この3要素ですね。で、経験ってじゃあ何なの？増田は経験って言うけど何なの？って言うんですけど、まあ経験っていろいろあってですね、まあ親からの自立の問題、自立とか独立の問題、エディプスコンプレックスみたいな、エディプスの問題とか言ったりしますけど、まあ単純に親離れできるかどうかっていうのは1個ですよね。それは経済的な自立なのか、物理的な自立なのかわかんないですけど、一人暮らしをしたことがあるのかとか、あとは死別体験をしたことがあるのか、大事な人を失ったことがあるのか、挫折体験はあるのか、夢を諦めたことがあるのか、いじめにあったことがあるのか、もう左遷させられちゃったことがあるのか、まあ子育ての経験はあるのか、離婚した経験はあるのか、まあいろいろありますよね。だから人っていうのはですね、経験、こういういろんな経験があるんですけど、まあこの経験があるかないかで結構ですね、人格の要素は変わります。だからですね、初診とか診察の間でもですね、その人のどういう経験をしてきたのかっていうのはですね、僕らは会話端々で聞いたりして、あ、この人はこういう経験してるからこういう人格なんだなとか、逆にですね、この人は出世すごいしてるけれど、
こういうところの経験が足りないから、とてもちょっとね、部下に対して思いやりがないんだなとか、まあ、逆に人間理解が弱いんだなとか、まあそういうことを、まあ、判断して、で、その経験というか、今体験していることをうまく補助してあげるみたいなことは、臨床とかですね、カウンセリングの中でも考えたり、してます。言わないけどね、言わないけど考えながら、まあこうだけど、まあ言い過ぎても良くないなとか思ったりして考えてるかなと思いますね。で、まあ、この話の中で、ちょっと僕、改めて書いて思ったんですけど、まあ、生物学的な岩盤というか、臨床的な目の粗さみたいなことは、あるかなと思うんですよね。だから結局ですね、こう、じゃ発達障害って言うけれど、発達障害人多様ですよね。多様だし、この人がどれぐらいできるのか、どれぐらいできないのかっていうのは、なんかね、やっぱり荒いんですよね。目が荒くて、どうやってそれを判断したらいいのか、それをどうやって臨床的に応用したらいいのかっていうディスカッションは、あんまりこう、できてないなっていうのは、僕の印象としてはありますね。もちろん、すごく議論が活発化されているところがあって、マスダのね、不勉強なのかもしれないけれど、まあ、あんまないなと思いますね。だから、例えば、統計的なものとか、確率的なものっていうのは、どれぐらい考えれるのか、どれぐらい理解しているのかっていうのは、結構重要な要素だかなと思いましたね。今回のコロナの問題とか、ワクチンの問題っていうのは、なかなか議論が進まないし、全体に意見が一致しないのは、そういう統計的なものとか確率的なものを肌感覚で理解して判断していくってことが、まあ、どうやらなかなか難しい人たちがいるっていうことが分かったなと思います。で、もうちょっと粗く言うと、目に見えないもの、見えないものをどう理解するのかっていうのは結構あるなと思いましたね。だから同じニュースを見ても、その医療崩壊とか言っても、それをね、本当の問題だと思って感じれる人と、いやいや、ただの風邪だろうとか、医者がサボってるだけだろうという数字に終わる人と、どういうことが起きてんだろうとか、臨床していても、コロナだからオンライン診療でいいですよっていう人もいれば、やっぱり生で会わないといけないなとかいう人もいて、それってどういう差なんだろうっていうのは、まあ、これはその心理的な問題なのか、それとも生物学的な岩盤というものなのか、ね、学習、それでもただの学習機会がなかったからの経験不足な、ここら辺はね、よくわかんないですね。でも単純なこことだけの問題じゃないんじゃないかなというのは気がします。だから、なかなかその能力的に厳しいものっていうのはあるような気がしますね。これだけ情報社会が発達していって、多分今はそうじゃなくても、10年後、20年後、多分あと30年後、わかんないですけれども、もう理解できないところまで行くと思いますよ。人の仕事において能力値が足りないかできないとか、そういう世界が来ると思いますね。IT とかの問題についてとかも。それは僕自身もその苦手なものってあるので、例えば英語とか結構語学のものって結構苦手なんですけど、人より倍努力しないとできないんですけど、そういうものがもっと仕事とかいろんなものに影響する時代が来そうだなとか、考えたりしますね。僕が生きてる間かどうかは分かんないですけど、でも生きてる間じゃないかなと思いますね。はい。あと、多様性についてもちょっと考えましたね。だから、じゃあ生物学的な岩盤とか能力の凹凸っていうのは、脳のニューロダイバーシティ、脳の多様性の問題なんじゃないかっていうふうな意見もあるんですね。ただ、多様性っていうことを安易に認めていいのかどうかっていうのは結構難しいなと思いますね。多様性っていうのは、ある意味、人間が同士が共感できないことでもあるんですよね。共感できたら、そんな多様性とは言えないとも言えるんで、だから共感できないがゆえに多様性が生まれる。だから、僕らの意識レベルで共感できし合えるものなんてたかが知れてるんで、一見分かんなかったけど、議論を深めれば理解し合えたものっていうのは、多様性の範疇に入るのかみたいな そのバリエーションってめちゃくちゃ狭くて、意見が合わないぐらいにならないと、多様性、真の多様性とは言えないんじゃないかみたいな。ハンターハンターでいう暗黒大陸っていうのは絶対もっとね、あるわけだから、暗黒大陸まで行こうと思うと、その多様性っていうのは絶対議論じゃ到達できないだろうみたいな言い方ができたりね、するのかなとか、なんか思っちゃいしますけど、まあこういうのもあります。
あと、まあ、もう一回戻るんですけど、成熟ですよね。成熟についても、やっぱ臨床現場ではそんなに語られてないし、なと思いますね。臨床現場では語られてるのかな。まあ、ディスカッションの中では語られてるけれども、診察の中ではですね、まあ、こういう話もしたりしますけど、でも、それがその文章としてとか、教科書としての水準だとなかなか語られてないし、語りにくいんじゃないかなという気もします。でも、どうなのかな、ここら辺はなんか、とか思いますね。はい。まあ、ちょっとね、マニアックな話を今日しましたけど、まあ、その成熟っていうのはとても重要な要素なので、まあ、治療の中では成熟していくっていうことを僕らは見守るしかできないんですけど、ご本人はその成熟を目指すっていうのが、基本の流れかなと思います。そして、流れかなと思いますね。で、そうそう、治療的な予後の予測に関しては、じゃあその人がどれぐらい成熟していくのかっていうのは結構読めないですね。あんまりよくわかんない。子供だとよりわからないですね。10代の子たちがすごく、10代、20代の子たちとかはもう、1ヶ月ごと、半年ごと、もう1年後ぐらいにはもう別人みたいに変わっていくので、わからないですね。逆に、年齢がね、重ねられた方は、あまり変化は乏しかったりするんですけど、でもそれもね、結構変わるんですよね。この前のね、発達障害の儀式って動画でも撮りましたけど、恋人ができたりね、パートナーができるとガラッと人間変わっちゃったりするので、まあ、ここもね、読みにくいなと思いますね。で、恋愛を機に一気に成熟するとかね、あったりするんで、まあ、なんていうのかな、まあ難しいなと思いますね。なかなか、予測っていうのは立てられそうで立てれないこととかあります。はい。ということで、今日はですね、大人の中に子供が混ざっているような苦しみ、治療の予測はどうするのかについて語ってみました。以上でこの動画を終わります。もしこの動画を見て良いと思ってくれた方は、グッドボタン、チャンネル登録、あとシェアの方よろしくお願いします。ではまた。